150円だったのかな。こんなとこあったっけ。ちょっと見てこう。ちょっと遠回りさせられてる気がしてきちゃった。ちょっと臭いわここ。なんていうかあれの向こう側に行くんだよ。もう寒いよ。これがなかなか借りてないな。わからない。でも俺が行くのは多分向こう。地下で移動できたのかな。あのバス的な感じやな。渡れる渡れる渡れる。ダッシュダッシュ。今までの経験上これ渡れる。49、54、47怖っ。Hallettim ben. Bakalım. 46。結構使うんですね、みんな。2分待ったのにな。46、54。いっぱいあるよ。
旦切ります。